できるだけ嘘がないように、どんな時も優しくあれるように、人が痛みを感じた時には自分のことのように思えるように、正しさも別の正しさでなくす悲しみにも出会うけれど、水平線が光る朝にあなたの希望が崩れ落ちて風に飛ばされるかけらに、誰かが綺麗とつぶやいてる悲しい声で歌いながら、いつしか海に流れ着いて光って、あなたはそれを見るでしょう。